どうも、きみまろです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今日は僕のこの YouTube の動画撮影の裏側を紹介してみようと思います。視聴者さんからも動画はどうやって撮ってるんですかとか、撮影機材とか何を使ってるんですかといった質問をちょいちょいいただきますので、普段のこういったレビュー動画の撮影とか、あとは Vlog の撮り方なんかをこの機会にね、紹介してみようと思います。機材もね、いろいろありますので、もう早速説明していこうと思うんですけども、まずはこういったレビュー動画を撮るときに目の前から僕を撮っているこちらのカメラについて説明していきます。こちらのメインカメラにあたりますが、これがですね、ソニーの α7S3 ですね。これはね、動画カメラとしてかなり使いやすいカメラです。明るいところだけじゃなくて、暗いところでもね、画質よく撮れるところも気に入っていて、メインカメラはね、発売直後からずっとこちらを使っています。で、今つけているレンズですね。レンズはタムロンの 17mm、28mm の F2.8 投資のズームレンズを使っています。こちらはね、焦点距離を変更することもできるんですが、僕はね、レビュー動画を撮るときは 24mm に固定して撮っています。このテーブルスレスレのところに三脚を置いて、それで僕をね、こう目の前で撮ると、ちょうどね、24mm だと画角の収まりがいいので、こうレビュー動画を撮るときは 24mm に固定して撮っています。で、なのでこの三脚のね、傾きとか設定とかもね、もうそのままにしてやってしまう時も、この高さとか角度とかね、崩さずこのまま折りたたんでしまっています。なので撮影するときはこの三脚をここに立てて、で α7S3 をその上に乗せて、そしてタムロンの1728の F2.8 投資のレンズをつけて撮影をすれば、すぐにレビュー動画が撮影を始められると、そういった形になっています。で、あと紹介しておきたいのがこちらですね。このカメラの上につけているモフモフ、これがですね、ソニーの ECM-B1M というマイクなんですけど、これはソニーの神マイクなんて言われますが、本当にね、音質がいいです。普段のレビュー動画はこのマイクで撮ってるんですが、どうですかね。もうピンマイクで撮ってるみたいな音質良くないですか。これデジタルオーディオインターフェース対応になっているので、このね、カメラのシューの部分ですね、ここに差し込んでネジ止めしたら、もうコードをつないだりすることなく、そのままね、収録することができます。で、この ECM-B1M はこの背面の設定のところで音声を拾う範囲を調整できるんですが、このマイクの指向性の設定をですね、3段階変えられるんですけど、一番上の A 指向性というものにしておくと、この目の前の音声だけを拾ってくれるので、このマイクに対して真正面に僕がこういう風に座って話せば、このピンマイクで撮ってるような音質で収録することができます。めちゃめちゃ音声綺麗じゃないですか。実は今横で加湿器とか空調とかかかっていて、その音はね、僕の耳には届いてるんですけども、マイクはね、多分あんまり拾ってないんじゃないかなと思うんですよね。もう左右の音とか後ろの音は取り込まず、正面の僕の音声だけ取ってくれるので、こういうね、綺麗なクリアな音質で収録することができます。これ今ね、A 指向性というので撮ってますけども、これは単一指向性というマイクの前方、もうちょっとね、広い範囲の音を拾うようにすると、さっきよりね、広い範囲で音を拾ってくれます。なのでこう目の前だけじゃなくて、ちょっとね、横まで、こたつのね、いびきとかも多分より拾いやすくなってしまうと思うんですけど、正面の100度ぐらいとかなんですかね、それぐらいの音まで綺麗に拾ってくれるという風になります。で、さらに全指向性というのにすると、僕が背面に回っても音を拾ってくれます。ちょっとね、試してみましょうか。今僕 A 指向性で撮ってるので、このままちょっと後ろに回ってみますけど、そうするとね、多分音が小さくなると思うんですね。ちょっとね、後ろ回り込んでみますね。はい、今僕マイクの真後ろにいますけど、さっきよりね、ちょっと音がこもって聞こえるんじゃないかなと思うんですよね。で、これを全指向性という後ろの音まで取れるモードに変えてみます。はい、今切り替えました。どうでしょう。僕の声、今真後ろに立ってますけど、ここでもね、比較的綺麗に音が取れてるんじゃないかなと思います。ここでもう一度ね、A 指向性に戻します。はい、今 A 指向性に戻しました。僕今後ろに立ってるので、音声がね、さっきよりまたこもって聞こえるようになってるんじゃないかなと思います。じゃあちょっとソファに戻ります。はい、今 A 指向性で正面の音取ってますけども、こんな感じで A 指向性にするとピンマイクぐらいね、綺麗に音が取れるこのね、紙マイク ECM-B1M を僕はカメラにつけて音声収録を同時にしています。で、このカメラの映像はですね、撮影する時も一応自分のことこうモニタリングしながらどう映ってるかなってね、見ながら撮りたいなっていうのがあるので、僕はですね、この目の前にありますテレビですね。ここに HDMI ケーブルで接続して、これでね、モニタリングしています。
ソニーの α7S3 もですね、ここにこういう風にバリアングルといって、ディスプレイをねこちらに向けて撮影する機能っていうのもねついてはいるんですけども、これでね自撮りもしやすくはなってるカメラなんですけど、ここにね給電用のケーブルを挿していたりするのもあるのと、あと目の前にねせっかくテレビがあるのであれば、こういう風にモニターした方がですね大画面でモニターできるので、僕はねこのテレビに映してモニタリングしながら撮影しています。あとねさっきちょっと触れましたが、ここにね今赤いケーブル、これが給電用のコードですね。 USB-C ケーブルでつないで給電しながら撮影しています。こうしておくことで撮影途中にバッテリーが切れてしまうなんてことにはならないので、家で撮るときは給電しながら撮影しています。で撮影するときデスク周りでは、あとはねここに iPad mini を置いて、ここにね簡単な台本とか話すことをメモしてまとめておいて、これをね見ながら話しています。はい、メインカメラ周りのセッティングはこんな感じですかね。あとこういう風にメインカメラから以外の絵を撮るときなんかは、こちらねサブカメラとしてソニーの α7C を使って撮影しています。α7C もねコンパクトで非常に使いやすいカメラなので、これもね家で撮影する時もよくね対応しています。でレンズは今ソニーの 20mmF1.8 をつけて撮影しています。このように手持ちで撮る時もありますが、インサートの映像なんかを撮る時はメインカメラとは別の三脚に載せたり、例えばね真上から俯瞰で撮りたい時はこのマンフロットの三脚、これがねセンターポールを引き出して俯瞰撮影することができる三脚なので、これを使って俯瞰撮影をしたりしています。なのでねこう手元を真上から映す時とかっていうのはこちらを使っています。あとカメラスライダーに乗せてゆっくりスライドさせて物撮りをしたりする時とかもありますね。買ってよかったものの紹介動画の商品紹介の時にゆっくり動く映像とかがあるんですけど、あのインサートは全部ねカメラスライダーを使って撮影しています。こういう風に結構ね三脚に付け替えて撮影することが多いので、三脚の上には基本的にこういうねクイックリリースプレートっていう中でこれを付けています。これアルカスイス互換といって、これとかもそうなんですけど、同じねプレートが三脚の上に乗っかってるんですけど、ここの部分がこういう風に爪になってるので引っかかるようになってるので、このカメラもここにこう爪がついてるので、ここにですねこう爪をかけてあげて、でかませるようにこうネジ止めしてあげると、こういう風にね三脚に簡単に固定することができます。なのでこのネジを外してで今度は先ほどの例えばこっちの三脚ここにつけようとかしたら、こっちにも簡単にすぐにこうカメラに取り付け替えができるという、こういうね利便性があるので、全ての三脚にこのアルカスイス互換っていうのを今つけています。ただ最近運用を試しているのがこれですね。ウランジのクイックリリースプレートって、これをねちょっと使ってるんですが、これねこの前渡辺勝正さんが紹介していて使いやすそうだったので、ちょっと運用を試してるんですけど、ここがねこういう風にボタン式になっていて、こっち側がですねここのボタンにカチャッとはまるプレート、これをカメラの方につけておくと、ここにガチャッと乗せるだけでもくっついてくる。それでこれを押しながら外せば簡単に外れると。着脱がアルカスイスのネジ回しよりねめちゃめちゃ簡単なので、ね、もちろん外れないですし、ちょっとねこちらのクイックリリースプレートもね最近試しています。結構使いやすそうかなと思って、なので、ちょっとこれしばらく運用してみて使いやすそうだなと思ったら、このねアルカスイス全部ねこのウランジにね付け替えようかななんて思ってます。この着脱かなり楽ですね。はい、そんなわけでカメラ周りはこんな感じですかね。で続いてはライトの紹介をしていきます。ライトはですね YouTube 撮影するときとても大事で、日中ね自然光が入るときでも僕はねライトを焚いています。でメインのライトは僕の向かって左斜め上ぐらいからね大きなキーライトっていうのをまず当てています。でキーライトは 5DOX の SL60W というのを使っています。そこにこういうねランタン型のディフューザーっていうんですかね、こういうのをつけることによって柔らかい光が部屋全体を照らすような感じになってます。で直射ではなくて柔らかい光を僕に当てるようにして、このねメインのキーライトは使っています。あとバックライトというのも当てていて、ここのね肩の部分ですね、ここに当たるライトっていうのをこの大きいライトと対角線にあるぐらいのところに置いています。バックライトはニーワーの LED ライトを使っています。
今日ね外雨が降っているので自然光も綺麗に入らないんですけども、こういう暗い部屋であったりとか、あと夜部屋で撮影する時とかはもう部屋のライト全部消して、この大きいキーライトと、あとはこのバックライト、この撮影用のライトだけを使って撮影しています。ちなみにね、今この両方のライトを全部消したらどんな感じになるかっていうと、こんな感じになります。はい、こんな感じです。真っ暗です。後ろね、一応自然光、さすがにね日中なんで、今13時ぐらいなんで自然光もちろん入ってはいるんですけど、正面からの明かりがねまずないので、こんな感じでね暗い環境になってしまいます。でこれでキーライトだけつけるとこんな感じです。はい、かなり明るくなったんじゃないでしょうか。こんな感じでね、正面からのキーライトをつけるだけでかなりね、明るさ増します。ただこれだと正面からの光だけなので、前からしか光が当たらないので、全身がね、こうのっぺりした感じになってしまうので、このね、斜め後ろのバックライトをつけることで、肩越しに光が当たって、少しね、輪郭が強調されて立体感が出ます。ちょっとやってみますね。こんな感じです。はい、どうでしょうか。この辺り明るくなったんで、少しね立体感が出たんじゃないかなと思います。いかがですかね。結構ね印象変わるんじゃないかなと思います。こんな感じで僕はライティングをしています。はい、室内のレビュー動画はこんな感じで撮っています。次にモーニングルーティンとか Vlog を撮るときなんかですけども、カメラは同じくね α7S3 を使っていて、今ねちょっと α7S3 この僕を撮影する用で使っちゃってるんで、代わりにねこの α7C を載せてますけど、こんな感じで α7S3 を普段は使っていて、でレンズはタムロンの 2875mm の F2.8 投資のレンズを使うことが多いです。 Vlog だと被写体までの距離が結構変わることが多いので、こう寄ったり引いたりしたい時にいちいちね三脚を前に置いたり後ろに引いたりとか移動させるのも大変なので、必要だったらこちらのズーム機能を使ってこういう風にレンズの方でズームして被写体に寄ったように撮れるようにしています。で三脚は最近はねこのスリックの三脚を部屋の中で撮るときは使うことが多いですね。スリックの足がカーボンのやつですね。これ結構三脚自体が軽いので、カメラの位置をね頻繁に変えたりするときには軽い方がね負担にならないので、最近はこちらを使うことが多いですね。で例えばこういう風にコーヒーを入れるシーンを撮るときなんかは画角をね結構いろいろ変えて、1回のねドリップだけでもいろんな角度から撮った方が見てる側もねこう飽きないかなと思っていろんな角度で撮るようにしています。後で編集でこれをつないでコーヒーにドリップするだけのね単調な映像に少しね変化だったりこう飽きさせない工夫っていうのを持たせるようにしています。他のねモーニングルーティンとか部屋の中で撮るような動画っていうのも基本的にはこの繰り返しで、三脚の位置を変えてズームで距離っていうのを調整して各カットを少しずつ撮って、それをつなぎ合わせて一つのストーリーにしていくと、そういったね撮り方をしています。はい、部屋での撮影は基本こんな感じですかね。続いて屋外の Vlog 撮影についても説明してみようと思います。Vlog はこの前の清澄白河 Vlog であるとか東京 Vlog、ああいうのを撮る時のセッティングなんですけども、カメラは同じく α7S3 を使っていて、レンズはこちらのねソニーの 20mmF1.8、 この組み合わせで撮ることが多いです。でこの 20mm のレンズはこのようにね非常にコンパクトなので持ち運びやすく、手持ちで撮っていてもね腕に負担が少ないのが魅力です。あとね 20mm という広角なので自撮りをする時も自分と背景もしっかり入れた形で撮影することができるので、Vlog には向いてるレンズなんじゃないかなと思います。非常にね自撮りしやすいと思います。で街中を撮るときは基本的に手持ちで撮っていて、ジンバルとかはね僕は使っていません。今これね α7C を使っていますが、普段ね Vlog を撮るとき使っているこの今撮影している α7S3 はですね手ブレ補正も結構いいので、もうこれにね頼ってます。ジンバルとかなしでいけますね。ただねカメラのサイズですけど、その手ブレ補正の効きとか、あとは高感度暗いところでも明るく映せるっていうのがね今撮ってる α7S3 の魅力なんですけど、このね α7C に比べてやっぱり大きいので、Vlog をね撮るときは α7S3 ではなくてもね、むしろこの α7C とかの方がコンパクトで Vlog が撮りやすいかなとは思うんですけど、ちょっとね画質のところで僕はこちらの α7S3 を使ってしまっています。ただねこちら α7C とこの 20mmF1.8、 この組み合わせもねかなり使いやすいと思うんで、これもこれでおすすめです。一瞬だけですけども、この前のライカフォトウォークの動画ですね、あれの冒頭の挨拶、築地
で挨拶してるシーンがありますが、あのシーンとかはこの組み合わせで撮影していますね。アルファ 7C とソニーの 20mmF1.8 これで撮影していました。かなりねあれも画質は綺麗だったんじゃないかなと思います。はい、基本的に Vlog を撮るときはこういうセッティングで、歩く時の足元とかねこれでこうやって歩きながら撮影したりとか、あとは景色を撮ったりとか、物撮りをする時とかっていうのも Vlog ではね基本的にこれを使っています。あとカフェとか食事のシーンを撮る時とかはこういったねミニ三脚、これはピクシーっていうマンフロットのミニ三脚ですが、これとかあとはねもっとミニ三脚、こちらはねその名の通りミニ三脚っていうんですけど、これもねマンフロットのものですが、こういったねミニ三脚、こういうのにカメラをこういう風に乗せて、これねここを押しながらこうカメラの角度がぐにゃぐにゃ変えられるので、これで良きところにセッティングをしてですね、それでこう自分の手元を映すようにカメラをセッティングして、それでご飯を食べたりする、こういう風なね撮り方をしています。でこのミニ三脚、これもねめちゃめちゃ可愛いんですけど、これもこんなちっちゃいの必要なのと思ったんですけど、このカメラって直置きすると当然ねカメラの角度自体は固定になってしまうんですけど、このねミニ三脚をつけることで、これもねここのところがこういう風に結構丈夫なんですけど、高さを角度をね可変することができるので、この3つの足の角度を曲げることでテーブルに置いた時の微妙な角度調整っていうのがすることができます。地味に役立つミニ三脚ですね。はい、テーブルを撮るときとかもねこういう三脚をいろいろ付け替えたりしながら撮影しています。多分ねでも1本どれか選ぶならこれ1本あればいいんじゃないかなと思ってます。マンフロットのピクシーというねミニ三脚、ピクシーはこういう風にカメラをつけてここね握ればこのままね自撮り棒にできるので、非常にフレキシブルに使えますね。マンフロットのピクシー、これもね結構おすすめです。今日紹介するこれらのアイテム全部ね概要欄にリンクを貼ってますので、気になる方はねそこからチェックしてみてください。このマンフロットのピクシー、これもねかなりおすすめです。はい、ミラーレス一眼使った撮影をするときはだいたいこんな感じで、あとこの前のライカフォトウォークの時みたいに両手が塞がっている時の撮影はこの GoPro ですね、 GoPro Hero 10ですけども、こうか正しい位置はこうか、はい、GoPro Hero 10を使って撮影しました。そこにですねこのネックマウントというものをつけまして、これを首にですねこういう風につけてライカのカメラを持って撮影するという風にねしていました。こうすることで両手塞がった状態でも前をねちゃんと撮影することができるというね、このね GoPro Hero 10めちゃめちゃ良くて、水平維持機能というのがねすごい効くので、この前のね動画見ていただいても、そのライカフォトウォーク見ていただいても分かると思うんですけど、全然ね手ぶれしないんですよ。首にこうかけて結構ね不安定な状態だとは思うんですけども、これで撮っていてもあんな感じで全然上下の揺れとか、水平リニアっていうモードで撮ったかな、水平維持機能が優秀なので、ああいった撮影をする時とかっていうのはこのね GoPro Hero 10とあとネックマウント、これおすすめです。はい、こんな感じでレビュー動画とか Vlog、フォトウォークのようにシチュエーションに合わせていろんなセッティングで撮影をしています。で、これら撮影したデータはすべてね、MacBook Pro に取り込んで、僕は DaVinci Resolve という編集ソフトで編集しています。はい、こんな感じですかね。細かいところははしょったところもありますので、質問などありましたらコメントで質問ください。はい、そういったわけで今日は僕の YouTube 撮影環境を紹介しました。もしこの動画が参考になったと思った方はグッドボタンをよろしくお願いいたします。よろしければチャンネル登録とベルマークも押していただけると嬉しいです。本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。今気づいたけど全部グレーですね。